こんなのって見にくくないのかね。いや、ここがカメだったと思う。はい、フロントガラスの半分だけ終わりました。フロントガラスの状態非常に良くないです。ちょっとありえんだろうっていう状態になってます。これ一重にワイパー、どう考えてもワイパーゴムでしょ。おかしい。あとこれワイパーゴムで削れたんだ。いや、こんなのって見にくくないのかね。これはひどい。ワイパーゴムで削れてます。でワイパーゴムがもう劣化してるんでしょう。なんでかというと、ここにもスーパービューフィルターを施工してあります。いくよ、見ててね。ほらほら、この前成功したん？最近成功したん？いうような発生じゃないですか。ほら。はい、ワイパー外した。いや、はい、抜けた。ここがくぼみにカメ立ったとなる。はい、ワイパー交換終了。ほら、ワイパーの吹き跡に従ってすごい削れてるのが分かるよね。この状態をまずプレーンにしますね。でフェルトスポンジ使うんですけど、このフェルトスポンジ、この端の部分結構硬いんで、ガラスの周りをマスキングせずに施工する場合、この硬い端っこで傷つけてしまう可能性があるから、ここカットしましょう。ハサミで。本当はカッターとかでカットした方がいい。傷つき防止のために端っこをカットしたフェルトスポンジにガラスクリーナー、はい、よく振る。はい、振った。まずちっちゃい硬化台で十分です。まずここから始めましょう。
初めからいっぱい使わない。これちょっとなじませます。垂れないように。はい、なじませました。じゃあこれでいきますよ。半分目処にいきましょうか。はい、これでいきます。ほら、弾いてますね、これね。ベースにあるのがスーパービュークリアなので、簡単には落ちません。フット系のトップグレードのコーティング材なので。ただ一応状態を見てもらうために全体的にこうやって伸ばしてみますね。ほら削れてる。これを落としていくわけです。いいですか、これガラス磨いてるので、この弾いてるところがなくなるまで磨く必要があります。ちょっとこのスポンジに水つけます。本当はスプレーでこのガラス面に水を加えてやるのが正しいんですが、今応急的に、はい、もっと磨けますよ。もう一回水加えました。含ませました。ほら、だんだん状態変わってきてますね。さっきと端っころがなくなってきてます。力を加えて磨きます。塗るんじゃないです。磨いてください。ざっと1回やりました。この段階で乾かしてみましょうね。乾かすとこうやってところどころプクッって点みたいなものが現れてきます。そここそ油膜とかが残ってる箇所になります。なんとなく細かく出てきてますね。だからもう1回これ磨くようにしましょう。まずこれ1回流します。水をかけながらムートンクロスとかクロスですすぎ洗いして落とします。はい、1回目磨いた状態です。こんな感じ。ちょっと周りは1回目ということで周りまでしっかりやってないので周りにはうっすら残ってますが、この中心部分はだいたい落ちましたね。ほら、だんだんこの弾いてるところがなくなるまで磨く必要があります。端っこのがなくなってきてます。もう1回やりましょう。1回目よりもさらにちょっと力を加えて仕上げていきますね。これやりながらもうっすら出てきそうなところがなんとなくわかるので、この部分を発見したら集中的にゴシゴシやってください。なんちゃって市販のなんちゃってならすぐ落ちると思いますが、今回フッ素系の撥水コーティング剤をしているので手間がありました。ガラスの外側のゴムのところとか樹脂のところに隙間に溜まったりするので、はい、フロントガラスの半分だけ終わりました。何にもないでしょ、全く。じゃあ残り半分もいきましょう。
何にもないでしょ全く。フレームができました。フレーム化されたガラスの状態ってこういう状態になります。ベタッと張り付いた水が徐々にこう引いてきて、その境界面に光の屈折でこんな虹みたいなマークが出ます。これがある意味ガラスがプレーン化された証拠って言ってもいいでしょうね。非常に綺麗ですね。水がない状態、水があって今引けてっている状態が今の状態です。こんな状態にしなければなりません。プレーンな状態です。いい感じで、まずきれいに拭いて乾かしましょう。プレーン化されて乾いたガラスって引っかかるんですよ。面白いこと。きれいに拭けない。でも問題なのはこのゴムの部分もきれいに。しばらく乾かしてスーパービークリアの施工に移ります。乾きました。全体的にね。スーパービークリアフッ素系のガラス撥水コーティング剤、いわばガラスの硬化系コーティングと言ってもいいものです。もう国内では入手不可能な希少なフッ素を使ってます。ですから、ガラス関係の専門業者さんはこれを狙い撃ちで定期的にご購入されておられる方もいらっしゃいます。こいつを施工していきましょう。軽く振ります。フェルトスポンジに適量、最初はちょっと多めにしましょう。ざっくりイメージ的に言うと高架台ぐらいです。これを軽く点字、これ見えにくいので塗り残しがないように注意しながら塗布していきましょう。これは塗布です。磨くではありません。クイックビュークリア、それからジャストビュークリアのようなシリコン系と違って視認しづらいので、塗り残しのないように気をつけて塗っていきましょう。こちらも視認しづらいからといって大量につける必要は全くありません。慣れてない人はすごい大量に塗ってしまうのでもったいないです。コーティングは、あらゆるコーティングは極力薄く、あとガラス系のコーティングを施工する場合は肌が弱い人は手袋はめた方がいいです。アルコール成分いっぱい入ってるので手荒れたりしますよね。
べるの忘れました。いい感じ。はい、完了です。これで豆腐は完了。このスーパービュークリアはすっごい視認性が上がるので、撥水だけではなくてガラス表面の凹凸を平滑化、平たくすることによって視認性が強烈に高まります。そのためもあって塗り跡が分かりにくいっていうネガが若干ありますけども、しっかりと塗り残しのないように塗布したら、その後10分程度は乾かす。でその後空拭きで拭き上げて仕上げるっていう話になります。ただ気をつけていただきたいのは、クイックビュークリアとかジャストビュークリアみたいなシリコン系ではないので、仕上げ拭きした後、そうですね、理想を言えば6時間ぐらいは雨に濡らさないようにした方がいいです。いわゆる硬化系コーティングと同じイメージですね。初期硬化して定着、硬化系ではないんですけども、イメージ的には、皮膜として定着するまでに若干時間がかかる。その方が耐久性もより安定しますっていうところを注意してください。だいたい10分ぐらい経ったので、今度は空拭きで仕上げましょう。いいね。こんな感じでいいと思います。ポイントはですね、こんな際ですね、こういった際にコーティング剤でこう塗っていくときに際で止めるので、その際だけが若干濃く残ってしまうことがありえますから、こういう際をきれいに拭き取らないと後でそこだけがシミみたいに見えることもありますからね。それから最近の車はほとんどカメラついてますので、ご心配な人はディーラーに聞きましょう。同じもの塗ってますよ。大丈夫です。あんまりチープなものは塗らない方がいいかもしれません。すぐ劣化してしまうようなものを塗ってしまったら、もしくはその劣化した状態で放置しておいてしまうと誤作動を起こす可能性があるので、それを恐れる、それがリスクとして存在しているので、仕上がってきれいで、外側を拭き上げたら中側からチェックしましょう。仕上げ拭きはね、シリコン系よりも多分やりやすいと思う。これで完成です。このまんま乾かしましょう。